われてみれば映画で見たことあるかも。さすが先生、あの映画にも出てましたよね。未来からやってきたロボットが少年を守るために戦う映画。アイルビーバークが決め台詞の。いや、それは別の役者だ。これは気まずい。ごめんなさい、ごめんなさい、ごめんなさい。